かつて入国管理局に収容され暴行を受けたクルド人のデニズは妻と静かな暮らしを送っている。2021年3月、入国管理局でスリランカ人女性が亡くなった事件を耳にしたデニズはトラウマが宿り、蘇りある行動に出る。映像をご覧いただきましょう。牛久の記憶。I still feel I have pain. I'm feeling pain in my knee. I don't know, maybe because I played too much football when I was in a young age, and inside immigration, I didn't have a proper treatment. Yes, I like sport, but I don't think that the Olympic happening in Japan is a good thing. They don't want to accept us. They are pushing the citizen to hate us, to do xenophobia against us. That is not normal. Olympic あるから2014年からもう乳がんから誰も出なくなっちゃったんですよ。6年とか1日ずっと考えてたんですよ。もう死ぬあそこで。これ私ですよ。超アフリカですよ。この人は死んじゃった。これは今フランスにいる。これは死んじゃった。これはドイツにいるんですよ。あと残る人はみんな死んで殺されてるんですよ。Government force and they are checking everybody. The person will disappear and his dead body will be found abandoned by a roadside. The only close embassy was Japan embassy. The travel through Central Africa was like Exodus. It will take me around 46 days to reach the border of Cameroon. I arrived at Narita Airport almost 2 days after leave Douala 2002. Enter the country, Japan, where I have applied for refugee status. They reject my application. I become overstay and I was sent to the immigration and I was released after 1 year, 6 months. In 2007, I encountered a beautiful young Japanese girl that we decided to get married. In the next extension, I was arrested and detained again. My angel changed for something different and she was very aggressive on phone. Anytime I call her, she said to me that the immigration told her that I didn't love her. I was using her just to stay in Japan. And the immigration officer used a long detention period to break my marriage and turn any Japanese against me. 2018, June 14, I have attempted commit suicide because there is no reason to believe that the government institution that cause divorce, abortion and all kind of racist act can protect me. I hope that my statement will help many other people to know what may happen to them if they find themselves in any detention in Japan. 全部覚えてるので、全部覚えてるから、だからもうちょっと書いたんですよ。入管の中で毎日ですよ。坂だけで楽しいだったんですよ。ストレスを忘れる、何も考えずに。
power of money. If Boko Haram have money, Boko Haram want to do Olympic, they'll give to Boko Haram. If Taliban want Olympic, they'll give to Taliban. As far as you give them money. If you give them money, okay, they will vote for you. So.おいでおいでやこんにちはおいほい、ちょっとありがとう。うはい乾杯はい乾杯。シェレフェ。うんおいしいボンちゃん飲むボンちゃん飲む危ない。ボンちゃん飲むやけどするでしょ。あ痛いかった頭がぐるぐるだったら目見えないシュランクシュランク。これ取るのはい器物損壊上げろ椅子どけろ入れ椅子どけろ椅子どけて入れて一回うつ伏せにするからこっち側に背中押せ背中入って何やってる殺してるよあなたたちは私ねなんで殺してるのやめて呼吸ほどない呼吸首痛いはい手こずれ手こずれ首痛い手こずれ手こずれ先月6日、名古屋出入国在留管理局に収容されていた30代のスリランカ人の女性が死亡し、出入国在留管理庁は死亡の経緯などの調査を進め、中間報告を公表しました。医師から逆流性食道炎や精神的な病気の疑いがあると診断され、薬を処方されていましたが、手遅くない本当にもう泣いちゃうよ悲しいみんな生きたいのためにここの国来たらもうどんどんみんな死ぬここでいっぱい安定剤寝る薬いろんな薬あるこれ今全部飲んで静かで寝る死にたい頭から離れられない人が亡くなったと乳がんでまだだっていう何度も言葉にしてすごく気にして
はいました。私、暴れてないでしょ。あしか暴れた暴れない。病院で。暴れないよ。ああ、優しく出したでしょ。うん。で、一度も暴れないよ。あ、じゃあまあ、死にたいこといっぱいあるよ。私は体、いきなり死にたいことでする。生きてたら愛してることできる。くしゃくしゃ頭。散歩に行く？いや、行きたくない。でもね、退院したばっかりだから静養というかそれも大事なのかなって思うけど、あまり喋らなくなったり外に出たくないなんてありえなかったのに、ね、ちょっとどうしたらいいか。何が見える？何見てる？ご視聴ありがとうございます。会場にはデニーズさん、ルイスさん、そしてディレクターの久保田さんにお越しいただいております。よろしくお願いいたします。よろしくお願いします。デニーズさん、ルイスさん、よろしくお願いいたします。今デニーズさんの映像はすごく本人が見られないからちょっと離れてもらってはいたんですけど、音とかがかなりちょっと大きかったからすごく今辛い思いをさせてしまってすごくなんか申し訳ないと思っています。ごめんなさいデニーズさん。大丈夫ですか？大丈夫じゃないですね。本当に今までいろんなことあったですけども、心傷ってる。ごめんなさい。すいません、さっきまですごく楽しくやってたんだけど僕もデニーズさんが経験してきたこととかを、僕自身は経験してないしできないことだけれども、できるだけ起きたことっていう記憶を頭の中にあることを映像でできたらと思って作ったから、それがこれ見てる人、外国人日本人みんなにちょっとでも分かろうとするような気持ちになってもらえたらなと思ってます。久保田さん、本当にすごい映像撮りました。本当にありがとうございます。でもね、私は見てはとても辛いですから、あなたの言うことで今まで楽しみ見たところで私そこでずっと泣いちゃった。自分の映像を見て本当に悲しい。日本人としてすごくこういう思いをさせてしまって申し訳ないって2人には常々取っていながら自分の立場っていうのを考えてしまうんですけど、ごめんなさい、ちょっとなんて言ったらいいかわからない。
なんて言ったは日本人の問題じゃない、それは政府の問題。私は一度も、ありがとうございます。私は一度も日本人の送ることはない。そして私の奥さんは日本人ですね。でもね、システムも悪い、入管も悪い、政府も悪い、やり方も悪い。理由は言わないで私たちに何でも悪いことをしてるで、今までは平気を思ったずっとやっててみたいですけども、ドキュメンタリー作ってる人たち、あとトマス・イアンさんの作ったの映画のおかげで、あといろんな記者、テレビのおかげでもう平気ではやらない思います。本当にあなたたちに感謝します。ありがとうございます。あなたたちのおかげでみんな分かるやすいで見て、入管はそういうことですか思ってる人たち、入管はいい思ったですけれども、あなたたちの作った映像、ニュースで見た人たちは、入管そういうことやってる、悪い思ってる人たち、どんどん開けるですごい嬉しいです。私、自分の気持ちはこれです。で、最近、3時から私はここに来たですけれども、言いたいことあるんですけれども、私の心もミャンマー人の心で一緒です。ミャンマー人の映像を見たら私の心は痛いなった。本当にミャンマー人の映像を見たら泣いちゃうぐらいになったところで、ミャンマー人で同じ心を持ってます。ミャンマー人たち頑張ってください。ミャンマーでは今戦争が起きているけど、日本でもね、僕はルイスさんの言葉がよく初めて会った時に2020年の11月だったと思うんですけど、デニーさんが長期収容で5年ぐらい中にいて出てきてからまだ1週間ぐらいしか経ってない時に僕ルイスさんに初めて会ったんですね、はい、その時のルイスさんは今のルイスさんとは結構僕は違って見えて、すごくやっぱり戦争だって言ってたんですよね、ルイスさんは、はいはい、今日本は平和じゃない、戦争だって、戦争状態にあるようなものだってはっきり言ってたから、これ日本語ではっきり言ってたのすごく覚えているんですけど、はい、それはどういうことなのか教えてもらっていいですか。まず私は戦争の国で育ったの人間だから、でも戦争の中で、もちろん人殺す戦争そういうものなんだけど、でもやっぱり戦争の中で見てないのものは日本の入管の中は見たのものなんですよ。例えばもう日本平和 G7 の国もみんなもう言ってるんだけど、でも日本の政府は日本人と外国人間の夫婦、別れさせるんですよ。例えば妊娠中の日本人の女性、子供を下ろしてください。彼は嘘結婚です。中の子供は、日本女性の中の子供はもちろん外国人がお父さんだけど、その子供は日本人の人ですよ。で、外国人強制送還するのためには自分の国の人間殺すんですよ。それは戦争ですよ。戦争多分昔はアパーテイドの時はやってたけど、ヒトラーもやったのことだけど、でも今この世界の中はやってるの国はないんですよ。日本だけそういうことやってるんですよ。で、私は何人も見ましたから、やっぱりそれは人間としてやっちゃいけないんですね、そういうことは。だから戦争は、日本はまだ戦争の考え方はまだやってるんですね。入管は言ってるけど、やっぱり犯罪は入管も犯罪を行ってるんですよね。それは間違いないんですね。僕も全然その入管で起きていることっていうのを本当に中で起きていることを一番近くなんか知らないといけないと思ってるんだけど、そうやって2人と出会えて、すごく僕自身の加害性っていうか、自分がこの国で生きててそういったことが行われている国で、そうやって声を上げないといけないってすごく思ってます。質問も来ているみたいです。そうですね、コメントでも先ほどミャンマーの回で、当局サイトの人たちはどういう気持ちで市民の人たちを抑圧しているのかっていう質問があったんですけども、まさにこの入管の職員はどういう気持ちで
皆さんと接していたのかが疑問に思いますみたいな寄り添うコメントが来ているので、入管の人たちの職員さん、担当さんって皆さんよく言ってますけど、あれはなんか中にはいい人もいるっていうふうに言ってて、それでもすごくひどい人もいて、実際彼らと接して話してどういう人たちですか？入管の中ではいい人いるですけども少ない。いい人いるですけども偉い人にそういうことやってそういうこといじめしてそういうこと悪いことしてそういうことになったら彼たちは懲罰入れる。それでは仮表面は遅くなる。遅くなったら出られないことで延長はできない。私たちは出すことはできないことはある。それは私の中でいるの担当さんから聞いた。で悪いです。はい、とても悪いです。悪魔の子供みたい。私たちの手出して精神的暴行はすごいあるですで、今までの暴行はなかなか出さないなったですけども、私はすごい弁護士で一緒に頑張ってその暴行の映像を撮りましたですけども、それは私だけじゃなくてみんなには刺さってる暴行です。みんなに刺さってる暴行では今も出さないですけども、それみたいな暴行は本物ことこて日本人たちの私たちのやった担当たちの日本人じゃなくて担当たちの私たちのやったの暴行です。すごいひどいです。それのプラス精神的な暴行は人間じゃないね。彼たち最低本当の最低の人間たち。私たちに暴行したとき遊んでる、笑ってる、ひどい、そういうことです。デニスさんの映像が出てたあれが世に出ることになったのは、やっぱりデニスさんだけがずっとそうされてたんじゃなくて、みんなああいうことが行われていて、でそういうのが起きた時に入管は結構記録してるんですよね、映像とか写真で。はい、でそれに対して異議申し立てっていう紙を書いて渡すと、それがたまにそれが受け入れられて、で公にしなきゃいけなく、映像を渡さなきゃいけなくなると思うんですけど、あれ何回デニスさんはこうやったんですか、紙に書いて。いや、私は何回やっては忘れたですけども、ちゃんとやってですけども、そこの映像ではいつも曲げる。私なんでは前の映像で私たちに痛みあげる。その痛みで私たち動いたら暴れることで、私たち暴れるように痛みさせる。その痛みで私たちちょっと体動いたら、暴れたからそういうことやって言われたらずっと曲げることになったですけども、入管のシステムは私は分かったはずになったですから、今度動かないように頑張って、どこでも痛みはさせて関係ない。私は頑張りたい、動かないことは思って、そういうとこでは入管はごめんなさい言葉で言って、それでは弁護士に言われたら弁護士は動いてその映像を撮りました。一番大事は動かない。体はちょっとだけ動いたら、暴れたからそういうことをやった。だからデニス暴らないように私たちそういうことはやらない。私たち正しい。言われたら私たちいつも曲げる。でも今度私は言うことですごい頑張って、どこでも痛みさせたら死ぬそうになっても私は動かない思って、それと映像は撮りました。それは正しいです。カメラで撮られてることっての分かってたんですか、その時は。全然分かったです。私の前で撮ってる、いつも撮ってるです。一人部屋っていうのがあるっていうふうに聞いてて、ルイスさんも言ってたのが、みんな入管で死んでしまう人って一人部屋に行って死んでしまう。はい、一人部屋にいたら、例えばみんなと一緒にいると、例えば病気からで痛くなって、でアプリケーション書いてお願いします、お医者さん見てとか病院連れてってとか、入管なかなかやらないんですね。それで例えば具合すごく悪くなって、で周りの人、他の仲間が怒るんですよ。入管が反発する、病院連れてってください。で入管の職員がいっぱい来て、で
仲間から外れて一人部屋入れるんですよ。でそこから薬を何も与えられないんですね。でどんどんはみんな入管の中死んじゃってる人は一人部屋で死んじゃったんですね。スリランカの女性みたい一人部屋で死んじゃったんですね。何人もそういう目になっちゃった人が多いんですね。直接的なその暴行もあれば、その病気のケアもしてもらえない、ましてはこの身体的に家族との距離を置かせたりだとかっていう、そういった体とも心に対しても攻撃はあったっていうことですよね。私もデニスみたいなこともあったんですね。私は何人も見ましたんですね。それどういう状況であったんですか？私がインド人は自殺したの時で、私は反発した。もう部屋戻らないから仲間死んじゃったから、あなたたちのせいで仲間自殺したから私は部屋戻らない。その時入管が職員がいっぱい無理やりで、私も入れると思って、で私も嫌言ってたからですごく揉めるのことになって、でそれで懲罰を連れたんですね。僕はルイスさんが手記を入管の中でだいたい50何ページぐらい英語で書き連ねたのを、読んだし、その読み上げてもらってるところを撮ったんですけど、あれを書いた時は入管の中で書いてたんですけど、あの時はどういう状況で書いたんですか？私はインド人の自殺した後はすごくやっぱりまず入管の中にある行うのことは誰でも話したくない、誰でも喋りたくないんですね。ジョーナリストたちも言ってるし、NGO もしてるし、で弁護士さんたちも言ってるから、で実際は本当にタブーが多いんですね。そうして私もすごくショックで、もうなんでそんなに目の前に起きてるのことは誰もみんな無視してるね。自分たちはガードラインある、この問題は話する。すごく日本のイメージ、すごくダメージ与えるのことは絶対は誰も話したくないんですね。だから私もやっぱり自殺するしかないね。この世界はもう嫌だね。僕は2人がそうやって自分で発信して自分の経験をみんなに言って話していること自体がすごいことだと思ってて、そうすればするほど入管の人中では特によりいじめられてるっていうふうに聞いたし、それが一回仮放免という形で出ていてもそうすることっていうのがすごく勇気がいることだと思うから、それでもやっぱり自分で声を上げるっていうのはデニスさんとルイスさん2人とも聞きたいんですけど、どうして声を上げるんですか？私は文書を書いたの時、文書を書いてで国連が送ったんですね。日本政府は外国人の子供を殺するんですよ。あと外国人の例えば第三とか日本女性にモテてください、俺たちはこの人強制送還するとかで CNN とか BBC とかいろんな外国メディアを送ったんですね。で私すごく90キロから65キロまですごく痩せたんです。食べられない、食べたら吐く、食べたら吐くで、やっぱり65キロの時は入管の職員が来て、あなた難民のインタビューやるんですね。私ももともと一人で歩かない車椅子で難民のインタビューやったんですね。血吐ったら難民のインタビューやったんですね。でインタビュー中は私書いたの文章が入管の職員持ってて、あなたなんだこれ、なんだそれ書いたの、世界の人たちは日本の政府を信用しない、あなたそれ書いたらなんで書いたんですか。で私難民のインタビューでしょ、その話は関係ないじゃん。でまず元はあなたは私の子供も殺してるからさ、あなた日本政府で他の外国人もそういう目にました。で私は世界の人たちはあなたを信用するの、それを私おかしいでしょ、あなたの仲間になっちゃうから俺はそれ書かない。でとりあえず出て3年で出て、で1ヶ月だけ外ね、で出た後は6日は救急車運ばれたんですね。で1ヶ月後はまだ入管中連れられたんですよ、入れられたんですね。あなたはご飯食べてるから入管中入れられた。ただ文章書いただけで入管いじめられてるんですね。だから他の人たちは被害者たちいっぱいけど、でもみんな怖い、喋られたらもっといじめられちゃうんですね。デニスさんはどうして声を上げるのかっていうことを、どうして自分で戦うのかっていうことを
教えてください。私は初めて入管から捕まったからずっと戦ってですけども、戦うは大好き、頑張ることは大好き、どんなことあっても頑張らないで何もできない。でも私は頑張るときにいろんな人、私に入管の中で私たちで一緒に捕まっている人たちの中で、いやあなたは曲げるよ、この入管だよ、政府だよ、政府ですからあなたは曲げるよ、どこでも頑張ってもダメですよの声も聞いたです。でもその聞く声は私全部無視した。でその人たち多分曲げたかもしれないですけども、そういうこと考えても頭に入っても曲げるですけども、私はそういうことは無視して頑張った。頑張らないでいかないこと。ありがとうございます。今でもまだその入国管理局に収容されている方っていうのはどれくらいの人数いらっしゃるものなんでしょうかね。ちょっと今の人数は把握僕ちょっとしてないんですけど、何人ぐらい今いるって聞いてますか？すみません、鶴さんお願いしたい。18名ほど。これ茨城県ですか？700人収容できる施設なんですけれども、大体常時300人前後とか300人超はいたんです。それが今18人、20人弱なんで、もうこれは牛久入管始まって以来異常な状況で、そういう今だけに入管法のこととかね、こうやって関心が広がってるからこそ、見られてるからっていうことを入管はすごく意識してると思います。非常にありがたいです。ありがとうございます。それこそ300名いた収容されている方が今18名になったこの経緯みたいなところっていうのはどういった経緯で18名まで、今は他の方はもう出られてるっていうことかと思うんですけども、コロナが経緯でだと思います。どんどん1日一番多い時は30人出るっていう驚異的な、数字で出ました。本当にそんなことはなかったんです。でもそれとともに、入管は言いませんけれども、コロナだからとかね、おそらくコロナと、あと上島さんの事件が大きいんじゃないかなと思います。ありがとうございます。いつ出れてまたいつ収容されるかもしれないみたいなところって非常に不安があることだと思うんですけども、そのコロナだからとか、いつでも出せるのかみたいなところもなんか私にお話伺っていてすごくショッキングだなというふうに感じましたね。ありがとうございます。そうですね、会場の皆様からもありがとうございます。ぜひなかなかお二人も話せないこともたくさん、話したくないこともたくさんあると思うんですけども、ぜひ初めてこの入管と向き合うきっかけになった人もいらっしゃると思うんですけども、会場そして YouTube をご視聴の皆様からですね、ぜひこの当事者意識持って考えてみたコメント等もいただけたら非常に嬉しく思っております。ですかね。どうぞ。すみません、私の伝えたいことあるんですけども、入管はいつも私たちのルール守ってルール守らないようにそういうパーツはやる。それはルール守らないように捕まる。ルール守らないなったら懲罰なる罰なる言われるんですけども、いやルール守っていいですけども、一番大事の国連のルール守らないの入管は私たちのずっとルール守って言ってる。おかしくないですか？じゃあ私たちは例えば東京から千葉に移動したら、入管の言わない時移動したら、そこではルール違反で捕まって1年2年3年捕まることある時、なんで入管の誰も罰はしない？本当になんで誰も入管の罰しない？じゃああなたは一番大事に国連のルールは守らないくせに、なんでは私たちがずっと罰する？入管は罰しない？でもう一つのことは、私たち難民申請してるのために日本に来て、もう自分の国で生きれることはない、死ぬかもしれない、殺されるかもしれない、それ怖くて命作るのために日本に来たように、なんでは日本で入管に入った人たちは自殺ばっ
かりや自殺未遂ばっかりしてる。生きるために来ての国では自殺未遂してる人たちは多いです。2010年から今までは15人ぐらいは自殺未遂死んだことはだいたい15人は死んだですけれども、一度も入管は責任は取ってないです。責任は取りません。なんで私たちの関係ない病気で死んだ。じゃあこの人は外でいるときに自分のは病院に行って命は救うことはできないですか。精神的暴行したら精神的頭おかしくなった人は中でパニックして自殺未遂していること、自殺で死んでる人たちの責任は取らない。入管何も責任取らない。私たち問題、死ぬだったら私たち自分の病気では死んだ。何も責任取らない。頭痛い言ってる人たち、言ってる人、もう一人私2030年で聞いたこと、これもう頭痛い担当にずっと言われちゃった。でも担当はうるさいなお前、静かにして部屋の戻って言ったら 7B の部屋、これですね、 7Bビロクの何丸の部屋ですけれども、そこは部屋の戻って痛みは治ってないですけれども、そのまま朝起きたら死にました。それは痛みで死んだのことです。責任は取らない。じゃあ半世紀あったの黒人はそのせいでは、入管のせいでは死んだ。責任は取らない。もういっぱい人はいるですけれども、もう本当に入管はとても悪い、とてもひどいのところです。言ってのこともう一回言います。生きるために来たの国で入管捕まったら中で私たちはバンバン自殺未遂して自殺のことで死んでる人たち多いです。それはおかしい思います。ありがとうございます。ありがとうございます。ぜひルイさんもたくさん手記メモ取られてたと思うんですけども、ぜひこの場でルイさんの口から伝えたいことをぜひ皆さんに伝えていただければと思います。デニーさん言った通りはね、入管は責任取らない。なんで入管責任取らないはね、入管の職員は私を知られたね、これは国の方針。国の方針言うとやっぱりもう裁判官たちもそれを方針もあるから、でもやっぱり入管いくら悪くても守るんですよ。それが問題、一番大きな理由は私そこだと思ってるね。もし例えば入管どんどん裁判も上げたら絶対そういうことはやらない。で自信満々で悪いことやって裁判行ったらもう勝てるから。昔のもちろんヒトラー、ユダヤ人は悪いことやってた時はもう例えばユダヤ人裁判、ヒトラーを裁判を起こしても勝たないでしょうね。もうそういうシステムになってるんですね。俺たち裁判行ったらもう勝てないから入管はどんどん自信満々で悪いことやってるんですね。あれはもうすごくひどいんです。あとはやっぱりもう NGO とか弁護士さんたちは、入管行ってるの弁護士さんたちはやっぱり本当は当たるのことはもう社会に言うべきですね。もうこの問題はタブー、これだけ言うはやっぱり良くない。だから俺たちも外国被害者たちは見ててもやっぱり本当は俺たち助けるの気持ちあるから助ける。やっぱりなんでタブーが多いですね。実際の目の前で起こってるの悪いことでもしゃべらない。この問題だけ話する、この問題は話しない。やっぱりNGOだったら弁護士さんだったら全ての悪いことは出してください。そこから変わるんです。で、この問題はタブー、これはしゃべるはもう変わらないんですね。そこは私の考え方です。ありがとうございます。この場に出ていただくことで蘇ってしまう記憶であったりだとか、すごい非常に辛い思いもさせてしまったかと思うんですけども、収容された2人の問題ではなく、そこで何が起きていたのかっていったところも今回発することで我々を知ることができたので、改めて2人に登壇してくださったことに感謝の意味を込めて、ぜひ気持ちを伝えていただければと思います。入管の話が今年はすごくいろんな人が関心を持って声を上げてデモをして、それで今年の法案が悪い方向に動く改正案、改悪案っていうのが止まったけど、もしかしたら来年また国会で起きるかもしれないっていうことがあるので、ぜひ皆さんも引き続き、動きを見ていって声を上げるときに上げていっていきたいなと思ってます。はい、デニーさん、ルイさん、改めてありがとうございました。
ありがとうございます。ありがとうございます。ミヤマ人、頑張ってください。私の心、あなたたちで一緒です。ありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうございます。